成功の秘訣は諦めないことだなんておっしゃいますけども、勝ち組の平均値みたいな意見を押し付けられるとしんどいと思うんですよね。自分の可能性を一旦きちんと諦めてあげるっていうこの作業、これは大事やなと思いますけどね。それをどうやってやればいいかというのはちょっと分かりませんけど、諦めるなっていうでしょ。成功の秘訣は諦めないことだなんておっしゃいますけども、いやたまたま諦める前に成功が来ただけちゃうんすかみたいなこともあるわけですよ。サクセスストーリーではないんですけど、この人たちの大きく勝った後のその後のこの生き方っていうのが何かしら一般の人にも役立つことっていうのが上がり方というのはあるなと思ってて、第一歩大事にしすぎてるんですよね。何者かになれる、大事にいかなあかんっていう、いずれ何者でもないことにはみんな気づきますから、大概の人が。それでは最初から失敗するためにでもいいからいろいろやっていく、いろんな道を潰していく作業っていうのは若い人は特に僕は大事だと思いますね。